こちらがマイルストーンの MS の E1 アドバンスプロモデル。特徴としましては250ルーメンの明るさ、また点灯がローモードから光るようになっており、長押しで明るさが 10% から 100%、 100% から 10% と瞬時に明るさが変わるようになっております。それとディミングメモリーというのが搭載されているので、前回消した明るさを記憶することができます。例えば長押しで明るくします。この明るさで消してあげると、次につけた時もその明るさを覚えることが可能となっています。またサブ LED の赤、白、こちらもですね、長押しで明るさが上げたりすることも可能です。こちらの明るさも記憶することが可能になっております。バッテリーケースがこのようになっているんですが、このように電池も取りやすいようにしやすい機構になっております。ロック機能が搭載されており、いずれかのボタンを長押しするとロックがかかります。同じようにロックを解除するにはボタンを3秒長押し、これでロックが解除されます。